こんにちは、シャチパンです。さて、本日の動画はファーウェイのスマートウォッチファーウェイウォッチ D のレビューをしていきたいと思います。このスマートウォッチ最大の特徴は血圧の測定ができることです。血圧を測定するだけのバンドっていう意味では実は他社にもあるんですが、スマートウォッチならではの多くの機能も使えて、その上で血圧が測定できるってのはこのスマートウォッチだけとなります。今や日本人のおよそ3人に1人が高血圧患者と言われています。このスマートウォッチはそんな我々の救世主となることができるのでしょうか。それではやっていきましょう。今回は外観、血圧測定、健康機能、運動機能、便利機能、バッテリー、残念な点、総評という流れでご紹介していきます。まずは外観です。デザインはいかにもスマートウォッチというデザイン。大きさは縦 51mm、横 38mm、高さ 13.6mm ということで少し大きめで存在感があります。以前紹介したエントリーモデルのファーウェイバンド8と比較してもこのサイズ感。大きさもさることながらベゼルがアルミ合金なので高級感があるでしょうか。ディスプレイが大きくなった分、視認性はかなり良いです。ベルト幅は約 30mm とやや太めで、これは後で説明しますが、血圧測定のために必要な太さだったということかと思います。ベルトの素材や構造にも工夫があり、フッ素ゴムで伸縮に強い素材をサンドイッチ構造、そしてバックルも強度のあるステンレス製です。これも血圧を正確に測定するために必要だったことなのでしょう。言い忘れてましたが、このスマートウォッチは日本の医療認可を通してきているので、そこらのおもちゃとは全然違います。血圧計のカフは普通これぐらいの幅がありますが、このスマートウォッチの幅はこれですからね。これで性能を出そうとしたらいろいろ工夫しないと難しいんだと思いますよ。サイドにはボタンが2つあり、上がホームボタン。ご覧のようなメニューを呼び出せます。下がヘルスボタン。初期設定では血圧測定が割り当てられていますが、他の機能への割り当てもできます。装着した感じは特に重さを感じない違和感ない装着感。シャチファン的には少しごつめでやや気になりましたが、ここは人によるかもしれません。大きい分操作はかなりしやすく、ディスプレイの反応もとても良好な印象です。ディスプレイの明るさは直射日光下でも見やすく、困ることはないでしょう。次に血圧測定です。本機最大の特徴となりますので、ここは詳しく解説していきます。本機はベルト部にあるカフに空気を送り膨らませ、手首の動脈を圧迫させて測定します。ベルトは適度な強さで装着する必要がありますが、普通に時計をつける感じで問題ありませんでした。もし必要なら付属品に手首の太さを測定できるものがありましたので、ここで測定した数値とベルトに印字されている数値を合わせて装着すると良いでしょう。測定方法は血圧測定を開始したらこのポーズを維持します。注意事項としては、まずスマートウォッチを心臓の高さに持ってくること。血圧計でも同じですが、心臓の高さに合わせないと誤差が大きくなります。それから喋らないでリラックスすること。喋りながら測定するとこのようにすぐ測定エラーとなりますやってみる。さて、測定してみると45秒ほどで測定完了となり、このように血圧の収縮器、拡張器、いわゆる上と下、それから脈拍が表示されます。どうでしょうか。非常にお手軽に測定ができました。ただ、個人的に若干高く値が出ている気がしましたので、血圧計でも測定してみました。するとこうなります。やはり少し高めな気がしますが、ただ血圧は非常にばらつきの大きいもので、測定時間帯や食事や運動、ストレス、気温の変化などでも大きく変動します。1回の測定ではなかなか結論は出せないです。
こういった時にうってつけの手法があります。それは標準偏差を算出してみることです。設計業務をしているエンジニアなら設計だけではなく統計や部品ばらつきなんかでもよく使うんで、ポケモンでいうとピカチュウぐらい馴染みのある言葉なんですが、一般の方にとってはパラスぐらいの存在感かなと思います。ただ私たちの身近でもこの考え方は意外と使われています。例えば皆さんも一度は目にしたであろう偏差値です。これは皆さんの学力のばらつきを数値化したもので、平均点を偏差値50として皆さんの学力がどの程度の位置にあるか客観的に知ることができます。偏差値50付近はたくさん人がいますけど、偏差値30や70はレアケースですね。ちなみに教育ママだったうちの母親はシャチパンの友達を偏差値で覚えてました。詳しい原理の話は本題から外れてしまうので、また今度としてこの考えを今回使っていきます。今回はスマートウォッチ、血圧計、それぞれ25回ずつ測定し、その値の分布を実測しました。結果がこれです。血圧値の上と下の値の分布をグラフ化しています。横軸が血圧値、縦軸が何回その値になったかです。血圧計を青、スマートウォッチをオレンジで記しています。ご覧のように平均値はやはりスマートウォッチの方が高く出ました。10近く高めに出る傾向です。ばらつきに関してはシグマという値で表されます。これは全データのうちの約7割が占める領域は平均値からどれだけずれているかを示す値です。細かいことを抜きにして言うと、シグマが大きいとそれだけばらつきが大きく、分布が左右に広がり、ちょうどこの血圧計の分布のようなグラフとなります。平均値は少し高めに出たスマートウォッチですが、ばらつきは血圧計とほぼ同等以上で優れていることがデータからわかります。少し高めに出ることを知っていれば、測定値自体は信頼がおけそうです。続いて健康機能です。本機は血圧測定以外にも様々な健康機能があります。ここでは簡単にご紹介します。まずは心拍モニター。今のスマートウォッチでは基本機能で、逆についていないものを探す方が難しいかもしれません。このように1日の推移を確認することができ、現心拍数をはじめとして最大・最小心拍数を確認できます。心拍数からわかる情報は意外と多く、日々の体調を判断する目安になることはもちろん、病気の予防や早期発見、それから消費カロリー、運動強度による脂肪燃焼効果など様々です。続いて血中酸素濃度。呼吸器系の疾患にかかっていると 95% 以下の値となることが多いですが、医療機器の認可を取得したものではないので、数値自体は参考値です。そして睡眠分析。スマートウォッチをつけたまま寝るだけで心拍数や体の動きから自動分析されます。分析されると睡眠時間が表示されます。時系列グラフはアプリからしか見られないようですが、どうせならスマートウォッチ上でも確認したかったところです。ここでは睡眠の内訳を確認することができます。人の睡眠はノンレム睡眠である深い睡眠、浅い睡眠で脳を休め、レム睡眠で体を休めつつ記憶の整理や定着をしています。そのため両方が必要で、この睡眠ステージをおよそ90から120分周期で行ったり来たりして朝の起床に向け準備を整えます。その他にも皮膚温度、ストレス値などがチェックできます。続いて運動機能です。じゃあシャチパン、走ってきて。ちょ待てよ。まさかこのカフつけながら運動すんの？腕びしゃびしゃになるよ。と思われた方いらっしゃると思います。カフはこのようにボタンを押すことで取り外すことができ、むき出しになった端子は付属のカバーを取り付けることでベルトだけになります。なお、本機は GPS が内蔵されているので、
スマホを持ち歩かなくても運動することができます。ただし日本の衛星導きには非対応なので、精度という点では少し劣ります。今回もとりあえず5キロくらい走ってきました。走っている最中はこのように心拍数、距離、時間、そして運動負荷が5段階表示されます。運動後はワークアウト記録メニューから過去のカロリーや速度ペース、歩数、最大酸素摂取量などを確認でき優秀です。アプリ上でも確認できます。ただし本機の防水機能は IP68 ということで水没させても良い規格ですが、水泳のワークアウトには適用していない点には注意が必要です。次に便利機能です。個人的に便利だなと感じた点を4点ご紹介します。1点目は天気と気温です。右にスワイプすることですぐ確認することができます。外出する際に便利です。音楽再生もここからできます。2点目は通知機能です。 LINE で着信とメッセージの通知機能があります。 iPhone の場合は非対応ですが、あらかじめ自分で登録しておいた文章で返信ができます。通知はバイブレーションのみで強めではありませんが、気づくレベルかと思います。またバイブレーションはアラームなどにも対応しており、目覚まし時計にも活用できます。ただし目覚ましの時間帯を範囲設定しておき、レム睡眠中に起こすという機能はありません。3点目は文字盤です。アプリから気に入ったものをダウンロードできます。有料のもの、無料のものがありますが、無料のものでも数多くありますので、自分好みにカスタマイズできます。4点目はスマホ探索です。スマホが見当たらないって時にスマホを鳴らすことができます。これが意外に便利です。次にバッテリーです。1日6回血圧測定しても最長7日間持つ仕様です。バッテリーの持続時間としては十分かと思います。またワイヤレス高速充電にも対応し、このようにはめるだけで充電できます。続いて残念な点です。2点ほどご紹介します。1点目は電子決済に非対応な点です。Suica やその他電子マネーは使えません。2点目はカフの取り外しです。これは仕方ないのかもしれませんが、いくら簡単でもやはり少し煩わしさを感じます。特に夏の時期は蒸れやすいので、普段外では取り外した状態、血圧測定の時だけつけたいとなると、バンドごと丸ごと交換したい気もします。最後に総評です。本機の価格は現在約6万円となっています。高いと思われるかもしれません。実際に使ってみて、その製品の特性上、万人にお勧めできるという製品ではありませんが、血圧を測定できるスマートウォッチが欲しいという方には唯一無二の製品となるかと思います。いろいろ言いましたが、エンジニア目線で言わせてもらうと、よく作ったなーの一言です。スマートウォッチは健康志向が強く、そうなると血圧を測定したいっていうのはむしろ自然な流れで、それを実現するために手首で加圧、これはまあ普通に思いつきそうですが、これをね、製品化まで持っていってしまうところが同社の強みでもあり、素直にすごいなと感心します。うわー、作っちゃうんだってね。日本企業では無難な製品開発が多くて、あまりお目にかかれなくなったこういったとんがった製品、シャチパン大好物なんで、これからも期待してます。最後になりますが、本動画でスマートウォッチに興味が湧いたって方は、本製品に限らずぜひ検討してみてはいかがでしょうか。それでは今回はこの辺で、また次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね